はい、皆さんこんにちは。アロマサロンエンパワーの宮里です。今日はお口ケアについて話したいと思うんですけど、はい、まあもちろんお口ケアといったらそのドテラのオンガードトゥースペーストなんですけれども、毎日もうこれ本当にあの新しく、ドテラに出会った人とかもうこれサンプルであげると、うん、ほぼ必ずというかあの注文したいんですとかっていう方が結構多くて、うんうん、あの普通のもう何年も普通 の, あの一般の歯磨き粉を使っていないからちょっとわからないんですけど比べるのだけど、これを使うとなんかもうこれがすっきりしてあのすごくいいっていうことで結構求める、うん、覚えてるその、うん、なんかこれを使っ私より使うの短いというか、うんうん、そうだね。いやいや、もう覚えてない、もう覚えてないぐらい長い、ね、そうか、そうだね、うん、8年ぐらいになるもんね、うん、そうだね。はい、まあとにかくこれをちょっとね少しあの説明していきたいと思うんですけど、はい、ドテラトゥースペーストなんですけどね、今日はまあ主にお口ケアについて、うん、あの話したいんですけど、はい、まあこれは口内を清潔にして歯石を除去して、うん、歯石を除去する、うん、すごくいいなと思います、うん、歯を優しく磨き上げて白く美しくしてくれる。で、まあ、息遣いを爽やかにしてくれるし、あとミルラ、うん、ミルラも入ってるみたいで、ミルラが口内や歯石を大切にサポートするっていうのがあります。でもちろんそのペパーミントも入っているし、ウィンタークリームも少し入っている、はい、なのであの、まあ、お口の中がちょっと爽やかになるっていう感じですよね。はい、あとは、まあ、もちろんですけどオンガードが入っている、うん、そしてクローブが入っているっていう感じですね。で、まあ、クローブも口内をすっきりさせてくれるっていうことで、まあ、クローブは、実は主成分がオイゲノールっていうのがあるんですけれども、そのオイゲノールっていうのが気持ちを高揚させたりあの健やかな巡りを促してくれるってあるんですけど、もう一つ の, あの成分が、ベータカリオフィレンって言って、うん、これはコパエバにも入っている成分なので、あすごくいいなって思いましたね、うん、はい、あとはお口のケアとしては、まあ、ティーツリーも有名というか定番ですね、定番ですね、うん、でティーツリーは90種類を超える成分が含まれており、数えきれないほどの用途があるっていうので、うん、まあお口の、ケアだけでなくて肌のケアとかももちろんできるし、爪のケアとかもできるし、だからお口のケア、私なんかエッセンシャルオイルが好きなのは一つので何用途もできるっていうのがすごく、うん、あの好きなんですよね。まあこれもお口ケアとしてなので、そのトゥースペーストで、あとはティーツリー、あるいは私だったらそのクローブとかも使えるかなって思っています。であとはお口のケアをすることの 大事さ、うん、まあ、もちろん、健康って大事なので、うん、お口のケアはするようにとは言われてるんですけど、他になんかこの、まあ、感情的だったりとか、うん、まあね、そういうことについて少し話してもらってそうだ、ね、あのね、一番その代表的な口のケアっていうと、まあ、歯磨きね、まあ、まあ以前にも話したことあるかもしれないですけど、歯磨きが大事 で歯磨きの中でもこう口の状態を整えることによって、その余計なものがね増えなくて、あのそれが増えてしまうと、あのまあ例えばこっちからねちょっと嫌な匂いがした時にやっぱり人もやっぱり近寄れないし、で自分自身もちょっと体の中でねその良くないものが増えた時にあのちょっと調子が悪くなったり、うん、やあのもう一番調子悪くなることかな、うん、で正しいそので口の中っていうのは一番ね脳にも近いので、うんうん、ここにねやっぱり口から広かったものがやっぱり影響するっていうのはあのいろんなところで、うん、あの報告されているので、そこの部分にやっぱり口のケアをすることっていうのは、うん、とても体にとって自分にとって、うん、そして他人にもやっぱりね結構特にうちの母も入院してて、だからもう歯磨きしてっていつも、うんうん、言っていて、でまたあのそのやっぱり口の匂いがするとあのさらにこれ自分だけじゃなくて外から実は悪いものがやってきて仲間だと思って、
バレてしまうんだよね、うん、まあ、この季節を、まあ、これからお盆だとかやっていくんですけど、うん、そういったちょっと見えない存在からもちょっと仲間だと思われて、うん、この人はちょっとあまり整えられないのかなって思われちゃって、うん、ちょっとね入ってくるっていうのもありますね。そうだよね、うん、なんかこのなんだろうな、お口ケアって体だけって思う部分が大きいと思うんですよね、うんうん、でも匂いってすごくその見えない世界でも象徴も使われるし、うん、実際にあるみたいなんですよね、うん、だからなんだろう、そのね、まあ、邪気が入りやすいというか、そういうふうに言われてるんですよ、匂いってね、うん、そうだね、口の中にからも食べ物食べて栄養を入れるよね、口の中から入れるもの、うん、そこからそこが状態がフィルターになってる部分があって、うん、そのやっぱり匂いっていうのは本当にさまざまなあのフィルターになっていて、いい香りはつまり口のケアができてるといい状態が保たれて、うん、あのいいものが入ってくるというか、うんうん、まあ、ここでバリアっていうかね、うん、ができるんだけども、ここの中が自体がもう、うん、あのちょっと荒れてる整っていないとやっぱり整ってないものが入りやすくなってしまうっていうのが、うん、あります。だから香りってあの本当にその本当にお口だけじゃなくて、うん、自分の体とか心も守るために、うん、良い匂いを身にまとう、うん、あのそれが、科学的なものじゃないものを使う必要があるんですよね。科学的なものって、まあ、周波数とかで言うとすごく低くなってしまう、うん、のでその悪いものってエネルギーが低いので、その、まあ、ある意味で融合してしまうっていう感じなんですよね、うん、良くない意味で良くないものをね。だからそのなんていうの、良い悪いものを上回るようなこの自然の力、自然のエネルギーを持つ必要があるんですよね、うんうん、だからエッセンシャルオイルってあの本当に本物純粋である必要があるし、それを口あるいは身にまとうつける部屋であのディフューズするとかっていうのはすごく大事なことに、そうですね、うんうん、で特にあのまあお口だけじゃないんですけど、特に夏場の男性のちょっとね、うん、あのあれいろいろな、はい、ケアもできるので ね、はい、はい、いつもご視聴ありがとうございます。よかったらチャンネル登録そしてグッドボタンよろしくお願いいたします。ではまた。